はい、ここから3回戦入ります。3回戦さあ40人1台進行でね、かなりすいません時間かかっちゃってるんですが、ようやく3回戦。3回戦ってことは今ベスト1,2,3,4,5,6,7,8 ベスト8。はあ、豪華なセコンドがついた。豪華すぎる。逆にプレッシャーだ、池子さん。TUC が、名優 TUC が見守る中、ジャン VS 運転。さあ、ザッキー・チェンさん、先ほどは、ユルフェロン倒したね、カナダの金星でしたが、非常にいい動きでした。さあ、キロ相手、地上から攻めていって、ぶっ放しが、正面。さあこれはきっと制限。さあ攻め込まれた時の返す手段、ジャンプが速いゲン、上から攻めたい中段カード。さあみんなね困ってます、この雷撃ゲンヤンドって何だっけ。はい、さあ体力的には池子さんがややリード。最後は気流の大パンチ、気流のジャンプ速いですからね、本当。さあ飛び空対空の処理、そして両者で激怒。これ中盤100連コマしっかり。さあ早い入って画面端はヤンタイム始まる。さあその前に両者で激怒。これはいホイから入って、さあこのシーンよく見かけますが、大会用とばかりの激怒。池子さん、そのもうダメージほとんどそればっかじゃん。暴れてるだけだった。はいはいはい、じゃあ次いきますよ。はい、大竹しのぶと松尾さん。はい、Super Street Fighter 4 Arcade Edition. The craziest and wildest fighters have assembled from around the world to join in the fight. But only one is declared the best. さあ、同じ横浜勢でもセコンドはみんなマスオさんにつく。あ、山田勢じゃない。さあ、煽って煽って煽ってこっち煽って煽って。さあ孤立無援の大竹しのぶ、そして PA 合戦僕たち。さあ羽生さんマスターですけど、ダルシム戦下手くそです。ダルシム戦ね、ちゃんと某グロワーズ、ホンダ言ってました、100巻は使っちゃダメです、あんなリスクばっかでリターンの少ない技使っちゃダメですって阿部尾さんを否定することを言ってました。僕は秋元先生の言う通りだと思います。さあまあそれでもね、秋元理論だと、本田有利なんですけど、まあそんなわけもなく厳しいですね。さあ次は入る。さあ秋元さんも言ってました、中間距離の頭突きは大事ですと。さあこうなると本田がワンチャンある距離。さあその頭突きはどうなんでしょう。あと強気。さあうなだれる大竹しのぶ。さあこのね、中間距離、さあそうですね、大キックで、飛びを潰したいですね、しっかり。
しみのね、タッシュキックが、ダブル強キックで潰れるんで、もうどんどん潰していきましょうと。歩くか飛ぶしか、飛ぶか EX デスクするか、100巻はしちゃいけません。100巻はしちゃダメです。さあ投げて、投げると、ホンダの地獄がまた始まる。さあこの前ね、ダルシムホンダの話になって、あーっといかがでしまう。やめよう、ちゃんとあのアキモブログ見た、ちゃんと。さあ瀕死、さあ潰していく潰していく。ただマーソーさんゲージがある。はい、中断。さあスオダルシム、さあいきますよ。はい、クマ、クマさんギター。はい、スーパーストリートファイター4アーケードエディション。まだ厳しい組み合わせが来ましたね。さあね、クマも自分の足を折ってガン攻めをちょっと見直したでしょうから、足を折ってみてちょっとレガーだからしゃがんでみようかなとか思ってるはずですから、ザンギ戦も大丈夫ですきっと。しかし足を折っても筐体には1リットルのレモンティーがありますからね、そこは変わらない。さあ世界一ザンギ戦も下手くそだったグラマスペガーから AE になってどう変わったか。さあこのクリアさんもね、どうなんでしょうね、 AE になって、変わったところあるでしょうか。ボディープレス、スープレックスで正面見えません。さあ体力リード、こうなると厳しい。はい、スクリューかけたっぺ、そしておきぜめ投げる、膝稼ぎ投げ有効、しっかりグラップ、そしてこれはかけてるっぽい。ザンギターのザンギのすでにグラップちゃんとできるんですよね。さあゲージまでのザンギターン、さあさすがにね、前捨て非常に気味ですね。クマ、さあスコフォー自体タイムオーバーが1回もなかったクマ、しっかり半角取って、最後出るガード、殺しに行く。さあここからゲージために行くべきでしょう。さあゲージため、ゲージため、ゲージためね、大事なのゲージため、おいさあクマには珍しい、クルージングモード。最後は最後クラッシャー。さあファイナルラウンド、これ長えよさあ安全に逃げていく、さすがに隠れないですね、この距離はさすがに隠れない。これは大足 EX バニー、しっかり半角取っていく、こっちもしっかり半角取っていく、さあ読んでた読んでた、ちょっとフォアスだったか、ヒット確認がちょっとできなかったか。さあ時間まだある。さあスカガグ EX1 に思い切った、思い切ってそうして瀕死。さあここからまくりに行くスペがあるがクマ、お足が刺さってザンギの勝利。
まあ、クマはね、この後の焼肉がメインで来てますから、まあ、別にいいんだよと。楽しみですね、クマさんの食べっぷり楽しみにしております。タイムダイエットが、さあ、次行きますよ、次行きますよ。はい、押して押して押して。 Keep it up! Five those ranks!はい、ちょっと待って、はい、男さん、はい、さあ、ベスト8最後の試合、アーバーバイソンと男部が、さあ、アワさん、あんまりバイソンやってなかったと思ったんですけど、何やってたんですかね、キャラ、他は。そう、ゴキやってた。そう、徳島のね。さあ、今日も多いベガ。さあ、投げ返す。大池強い、投げてヘッドを重ねに行く、ちゃんと歩いてる。さあ、しっかり歩いてるがタムが間に合わない。非常にね、攻め守りの、バランスがいいっていう印象があるのが青さんですが、さあ、追加が入って一段の目、青戸部が、さあ、今回ね、優勝商品、カード今回も用意してますから、優勝人賞ありますんでね、お店側で、準備してくれたというちょっと神店舗っぷり。さあ、ゲージためかねて、びっくりした展開だ。ニュースサイコ入る、投げが刺さって、起きてめ、下着伸びから、しっかりといく、うまいね、中盤。さあ、これ、おいやーと、バックスペース。ルッパ気味だったがしっかり入る、体育うまい。さあ、男さん、ちょっとタイム的に厳しいが、セミに入って投げから連携重視でヘッドアッパー、そしてゲージがない、勝ち確っぽかったが逃してしまう。さあ、 EX 最後一発で死ぬ体力ではあるが、これはカット。今日何度も見た、最高最高、強い連携ですね、これ。暴れちゃいますよね、そこは。あれ、あれなの、あの、ダメなの、反撃無理なの、DS さん。はい、ベスト4、反撃無理なの、ね、はい、ここから最高最高って、準決勝いきますよ。はい、準決勝残ったキャラをおさらいしましょう。池子さんの剣とマスオダルシム、ザンギタンのザンギと、最後に立ち上がったのは男さんのベガ。はい、じゃあ準決勝いきます。